さん。大人が1万2000円。国旗覚えてるやん。三兄弟、はい、海外に行くのに必要なものを取りに行こうと思います。え、海外行く。シュウダイ君、え、海外に、え、飛行機、いや飛行機家に持ってきてもしゃあないから、持っとくやつやねん、ずっと。あ、分かった。雄大君、え、僕となんか海外持って行ったら捕まるわ。はい、光大君、10あかん、10なんかお前帰ってこられへん。中国とか行って行ったら地やな。パス、パス、はい、パスタ、パスタ、いやパスタやばいやばい。イタリア行ってきて。あ、分かった。光大君、パスポート。世界ラッパ、え、ラッパ、ラッパ、はい、で、これは君たち、え、なんで5年とか8年とかあるんだっけ。だからお前らが、光大が15歳になるまでもあずっとあるやつやし、お父さんのパスポートまだ何歳の、19歳の時の写真やもん。はい、じゃあ元気よくレッツゴー。はい、高評価。目でも劣るがね。起きて、行くよ。起きや、翔太起きた。すごい、そこに肩ついとる。お前だけ翔太、はい、起きひん、起きて歩かんかったらあれやで、お前だけ海外行かれへん。無理やな、無理やな。頑張ろう。手つないで挟んだって言うだろ。挟んだって、はい、はい、頑張ろう。眠たいのはな、みんな一緒やね。子供の時だけやね、眠たくて泣くの。この子、どこの子、元気の子。そうそうそう、もうちょっと戻す感じで。そうそうそう、行くよ。ちょっとにっこりいける。どうした、ビエンジョン。何が言うの。あ、そうそう、持って、普通のお口で、そうそう、うん、かっこいい、うん、かっこいいな。はい、どうする、お父さん先取ってもらう、うん、なんで泣いてんの、どうしたの。僕置いてきたくないから言うてんのね。はい、大丈夫よ。上手やん、めっちゃかっこいい。カメラ見て、うん、そうそう。お、お父さんさ、外国行くけどさ、ユーダーまでさ、外国行くけど寂しい、寂しい、なんで、ボタルの墓です。おまけ行く？ようやく海外逃亡、海外逃げる準備できました。なくしたらあかんねん、これ。分かった、なくしたら死ぬから。銃打たれんの。ちょ行かれへん。ほんま怖いからさ、うん、だから一旦でも撮りに行って、どんな写真の顔になってるかも楽しみやから、行ってみましょう。光大さんもありがとうございます。光大さんもありがとうございます。なんやねん、自分が。ほら、暴れない。
いい引くやろ。シュウザイさんね。何て言うの？ありがとうございます。ありがとうございます。子供は6000円くらいで。あ、そういうことなの？大人が1万2000円。あ、10年で、うん、え、安くなってる？うん、ユダイ、シュウザイの顔見て。はい、そうか。はい。一回、はい。捕まえた。もういい加減にしんや。シュウダイ、おもんないねって。はい、両方捕まえた。両方捕まえた。捕まえて、手入れへんって。どうで食べる？捕まえちゃあかんねん。なんなん自分が。マジめんどい。こうだい。ズボンはずらさないよ。ほら。高評価。生年月日、誕生日。10月の10日、はい、上の名前は？あー、ゆうだいくん。ゆうだいくん。ゆうだいくんね。お腹ピッケ。ゆうだいくんはなんかあれやってる。まだちっちゃいから雄大のだけまた今度って言われた。え、うん、あれやどうしたのあれやね。はい、じゃあお母さんとお父さん大事なところ、はい、並んで大事なところ蹴っていけ。並ぶ柱が10秒以内近くで終わる。はい、行くよ。じゃあ、これで国外逃亡の準備できました。どの国行きたいですか？はい、秀大君。韓国。秀大、韓国。東大は？北朝鮮。OK。雄大は？ドイツ。それかイタリア。イタリアね。北朝鮮。北朝鮮。びっくりするね。はい、じゃあ、せーの。はい、ピン。じゃあ行こう。はい、三兄弟、三兄弟、大きい声で三兄弟、三兄弟。